こんにちは、和食料理人アキスキッチンへようこそ。このチャンネルでは家族との幸せな食卓の時間を過ごしてもらうために役立つ料理情報を発信しています。今回は栗の渋皮煮を作ります。食材は概要欄に書いてあるのでそちらをご覧になってください。まず熱湯の準備をして、ボウルの入った栗の中に熱湯を加えます。で、このまま冷めるまで放置しておきましょう。手で栗が触れるくらいの温度になったので剥いていこうと思います。まず栗には丸い面と平らな面があります。平らな方から剥き始めた方が剥きやすいので、平らな面から剥いていきます。お尻の部分と平らな部分の境目あたりに包丁の顎をいい感じに刺します。ちょっとね。で、右手の親指をつまんでペリペリと剥がしていきます。この剥けたとこから包丁を引っ掛けながらやると綺麗に剥けることができます。今回渋皮煮なので、なるべく渋の方まで取らないように気をつけながら剥きましょう。で、底面のこの殻の部分ね、繊維がついていて剥きやすいので、焦ってね、こうやって手で怪我しないように慎重に剥いていきましょう。はい、こんな感じで綺麗に剥けることができました。他の栗も同じように剥いていきましょう。栗の選び方について説明します。鬼皮にツヤがあり、小さな穴が開いてないものがいいです。手で持ってずっしりと重みがあるとさらにいいです。はい、こんな感じで全ての栗を剥き終えることができました。はい、熱湯の準備ができたので、ここに重曹を加えます。で、このまま栗を加えます。火加減を中火にして、このまま40分間煮込んでいきます。茹で始めて少し経つと、このように色が黒くアクが出てきます。これを見ることで栗にどんだけアクが入っているかが分かりますね。はい、40分経ちました。40分経ったら火を消して、このまま流水に煮て冷ましましょう。温度が冷めたら栗ちゃんを取り出してあげましょう。はい、これで1回目の下茹では完了です。また熱湯の準備をしたいので、同じように重曹を加えます。で、このまま栗をさらに入れて中火でさらに30分間茹でていきます。はい、30分経ちました。さっきと同じように水で冷ましていきます。冷めてきたら取り出して、こういう竹串などを使って渋皮の表面を竹串でこうやって優しく撫でて、自然に取れる渋を取り除いていきます。はい、こんな感じで綺麗に掃除をしていきましょう。あまり力を入れすぎてやってしまうと渋皮まで取れてしまうので気をつけましょう。はい、これで栗の下処理は完了です。栗の下茹でができたので、最後は味付けをしていこうと思います。まず水が1リットル、砂糖が 320g、火をつけて砂糖を溶かしましょう。で、溶けたので下処理を行った栗を加えます。このまま沸騰するのを待ちましょう。
はい、こんな感じで沸騰してきたので火加減を中火の少し弱くしてさらに20分間煮詰めていきます。はい、20分経ちました。これで完成です。これで栗の渋皮煮の完成です。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。